はい、どうも皆さんこんばんは。ということで今日も頑張って動画の方やっていこうかなと思うんですけども、今回はですね、ちょっとこのおじいちゃんのね、ゆぞおじいちゃんのですね、赤ちゃんの時の写真が出てきたんですよ。なので、ちょっと今日は、いろんな子たちの思い出を振り返りながら、懐かしいね、この時めっちゃ可愛いなハムスターのご飯持ってるなのでちょっと今日はいろんな子たちの思い出を振り返りながら、ちょっとおしゃべりをしていこうかなと思うんですけども、今日はゆっくりゆるりと行こうかなと思います。もうちょっとね、編集をしてる時間がないので、雑だ。懐かしい、3人並んでご飯食べてたね、この時ねこの写真は割とよく使うんですけど、でも可愛いよねこの写真ね。あ、ミミコね、ミミコね、大好きミミコそう、本当にね、こうやって寝床を作ったりとか、いろんな商品で遊んだりとか、こうやってお茶したりとかね、たくさんいろんなことをしてきましたよ本当にハムコもね、ハロウィン経験したりとか、たくさん楽しいことをしたね。で、今日眠そうに食べてるな。今日はね、本当にいろんなお話をしようかなと思ってるんですけど、8分じゃ足りないぐらいになるかなって思うんですけど、100キロ走ったね。そういえば懐かしいな。これムーコ、多分最初の頃の写真かな、おそらく。めちゃめちゃ可愛い、ミミコね、頑張ったね本当に懐かしいな。いろんな思い出が戻ってくるな、こうやって写真を見てると。で、今日はね、ゆずおの赤ちゃんの頃の写真を最後に見ようかなと思うんですけども、めっちゃ可愛いのよ。今はさ、もう15歳でさ、獣医さんからはさ、向こうも下ペロしてます。下ペロ続きだね気づいた獣医さんからはさ、もう15歳になったら何してもいいのよって今言われてるんですよ。もう15歳になったら生きてくれてるだけでありがたいからさ。そうだからね、もうさ歯も弱くなってきてるしさ、悪さして噛もうもんならさ、全然痛くないんですよ痛くないし、噛めないしね。そうだからもう本当に今は元気に過ごしてくれることが一番大事でさ。そう、こうやってテント作ったりとかもしたね。懐かしいね本当に。お菓子の家も作ったね。不器用ながらにね、アイスの棒でハコさん何してんの、アイスの棒のハウスにさ、お菓子作ったりとかしましたよね。懐かしいな。もう結構前じゃないかな、あれも作ったのもね。あんこさんは本当にいろんな表情いろんな表情するよね、あんこは本当にね。表情豊かな子ですよね。いやー、あんこさんめちゃめちゃ愛着あるからなどうしたどうした、恥ずかしいの頭抱えてしまいましたね。これサムネにしたの覚えてるな。いや懐かしい。かわいいね。ムーコも本当に、もう最初の頃はさ、ムーコはもともと野良猫でね、で、訳があって、うちに、レオパのモンちゃんも、ちゃんと忘れずに写真が載ってますね。そう、ね、かわいい、この写真。訳あって、うちに来たわけなんですけども、最初は全然さ、
うちに来た時なんかは部屋から出てきてくれなくて、な 猫が入るボックスみたいなのがあったんですけど、うちに、あ、菩薩くんかわいいな。そう、菩薩くんの赤ちゃんの時の写真も今一個前で可愛かったですね。あ、いっちゃん生まれた、やべ時間足りねえそう、でムーコも全然慣れてくれなくて、今はもう本当にね、すっかりうちの住人として、もう毎日気ままにリラックスして過ごしてくれてるんですけど、あ、この授乳してる写真もいいね、懐かしいな。きなこお母さん頑張ってたな、本当に。ハムコも頑張ってたからね。もうそこからさ、見てくださってる方も多いと思うんですけど、こうやって転んじゃったこうやって一緒にたまには思い出を振り返るのもいいですね、すごくね。うん、一生懸命ね、ご飯食べてたね。生きるってすごく、なんかこういうね、動物の赤ちゃんの姿を見ると、生きるってすごく、うん、なんか大事なんだなというか、一生懸命ね、赤ちゃんの姿を見るとさ、本当に赤ちゃんってさ、もうなんか本能で生きてるというか、生きるために一生懸命お母さんのおっぱいも飲むし、なんかまっすぐですよね、すごく。そういう姿がね、人間の赤ちゃんもそうですけど、すごくこういう姿を見るとまたなんか初心に帰るというかね、うーん、生きるって大事なのかなって、すごく大事なんだなってすごく思いますね。で、こんなに成長したもんね。あ、グーも来てね。やべ、時間足りないな。1時間ぐらい欲しいな。1時間ぐらい。写真も本当に死ぬほどあるので、1時間ぐらい喋りたいね。はい。ということで、この15歳の100頭でトレーニングしてるこの子の赤ちゃんの頃の写真を見ましょう。めちゃくちゃ可愛いっすよ。マジで可愛いっすから、見ていきましょう。それがこの写真ですね。めっちゃ可愛い。ちっちゃいね。ここから15年か。15年経って立派なおじいちゃんになりましたよ。これからもずっとね、うん、ずっといつまでも元気にいてほしいですね。はい。ということで、本日も動画最後まで本当にご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。ありがとうございました。ではまた。